きな食べ物はカラースプレー。好きな食べ物カンガルーのひづめ。よろしく。よろしく。僕ね、見つけました。何を？おならの効果音だけを集めてるサイトを。使わんやん。使わない。まあ使わない。使わんやろ。誰も使わんやろって思って。結構種類あるんです。100種類ぐらいあるんじゃん。多いな。そういうサイト見つけたのでちょっとかわいそうだなって誰も使わなすぎておなら効果音擬音クイズ。おなら擬音。ブーとかブフーとかブフー。ムチチとかみちちね。このサイトね、擬音ちゃんとついてるんでね、全部に。これもし全問正解だったら君ヘマスターだぞ。嬉しくない。人の兵聞いてそれ今何々やったなって言えるの。言える。そういう称号。それ欲しいな。例題いきますか。まずそうね。こんな感じですよっていうのを。ブーかっこ低音系。おお、そんなんねや。いきますよ。かっこ低音系。これ低音な。低音らしいです。低音な。いやちょっと中音域やったけどな。おなら。基本のなノーマルの兵ブやけどちょっと怪しいからはい。ブビブビブビ。ファイナル偏差。じゃあブビーで伸ばしよう。正解ははい。ビビービー。無理。うに点々かよ。しかもー。ブビーこれでした。ブーやんけ。おなら。これはね、さすがの僕もって。いやこれはボファイナル偏差。ヘイナルヘサ正解はプリ。えプリ。プリプリじゃない。かっこ小さめ。への気持ちにならな。いやなったでだいぶ。でもなってないんだよ。うざ。への気持ちになってあげないと、他のタコの子を引き寄せれないよ。出た軍師。あと髪の毛茶色い子にうんこはダメだよ。そりゃそうやろ。おなら。なるほどね。リーやな。リー。こうひねり出している感じね。ギャグって言ってくれたらいつでもするんで。あんまに、ビリービリーやな。へへへしか言ってないもん。へいへい。正解はプルリー。プルリー。なるほどね。こうひねり出してる感じね。何もわからん。ひねり出してる感じ。おなら。3つね。これはプーじゃない気がすんねんな。いやこれあえてプーやな。これ多分いやでこれいやこれウーに点々がこれビプロこれや。へへい。正解はプリリかっこないない絶対違う。もう当てならうんげやこれ。一回やる。ー。あいいよ。簡単なんだすわ。これ当ててもらわなくなるわ。シンプルよ。もう簡単やん。簡単やろ。ブブ。正解はへい。プー。びっくり。ブーやん。そうやろ。フォーリやん。おおいい問題やったこれ。
バリナのジャンプゲストおなら、待ってよセカンナだね。長プリーでポコで3つ目がグルで4つ目がおならしますか？します正解は下声ブリリーグフォーグヒおなら、おなら、おなら、おああむずいグーにしようプリグーはいこれプリグーそれでいいんですか？いいですおならしますかさせてくださいさせてください正解ははいプリグフォーグフォー栗当たったでも栗が当たった惜しいな。栗グフォーグフォーグフォーかちょっと成長ちょっとついちゃういらんな。いらねえマジでいやぜひね皆さんも調べておなら効果音と調べてみてね学校のお昼休憩とかぜひみんなで聞いてみてください、また次回の動画でお会いしましょう。チリペンチリペンペンペン下の握りペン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 握りペン握りペン握りおにぎり屋さん行ってペン握りお尻ペンお尻ペンペンペン下のチーのペン握りヘイ握りヘ握りヘイ握りのヘ握り握った手でヘ握った手でヘ握った手でヘのヘ握り